今回ですね、このカルビーポテトチップス九州味自慢長崎産あご塩ということでこれですね奄美大島行った時にポテトチップス見ていたらこの九州限定か分かんないんですけれども九州の方で売っていそうなこのポテトチップスが目に入ったので試しに購入してみました五島菜の塩味あごだし風味というふうになっています 本品に使用している食塩のうち五島灘の塩は94%ということですねで焼きあごパウダーには長崎,県長崎県産のあごを使用していますということですそして裏はですねこの九州アちじまんの鹿児島工場で作っていますというのと五島灘の塩味ということであごだし風味についてのですね、えー、書いてます内容量 60g でジャガイモはですね国産またはアメリカということで国産のものがメインに使われているようですここに書いているようにまろやかな味わいのお琴なたの塩に長崎県産あごの上品な風味と旨味を効かせた贅沢な美味しさをお楽しみくださいということになっていますそれでは開けてみようと思います 開けてみましたこのような感じですねギザギザカットで少し厚めのポテトチップスという感じですえー、横から見たとこの様子ですねこういう感じになってますこういう感じのチップスです食べてみますうん そうですね。こう、塩の味が効いたシンプルなポテトチップスっていう感じですね。出汁の感じはですね、それほど感じられませんね。そんなに強くなくて、ほんのり、えー、コクがあるかなっていうか、旨味があるかなっていう、そういうような感じに思いますね。まあ、塩味ポテトチップスっていう感じがメインで、そして、これなんですけれども、こういう感じで結構、 あの厚めにカットされているのでこの食感ザクザクの食感これがすごくいいなっていう感じですねですので最後の方まで噛んでいくとこうポテトのうまみが甘みとか風味感じられるかなという具合でうん美味しいですねビールと一緒に食べようかなと思って買ったんですけどもビールのつまみにすごく良さそうなのでこの九州味自慢五島菜の塩味あごだし風味、えー、これですね 気になりましたら九州方面行ったら買えると思いますので是非食べてみてください美味しかったです